こんにちは、脱力系マクロビチャンネルのやちゃんです。今回はさつまいもにメープルシロップの粉をまとわせた止まらないやばい美味しさの塩メープルおさつというのを紹介します。中はふんわり、外はカリッとした食感がたまらなくて、またねメープルの香りが美味しさを倍増させてるんですね。油も砂糖も使わないのでとってもヘルシー、腸内細菌の大好物のおやつです。作り方もとっても簡単なのでぜひ最後までご覧ください。このチャンネルでは体によくアレルギーの方も安心して食べていただけるようなビーガン対応のお料理やお菓子を紹介しています。よかったらチャンネル登録もよろしくお願いします。それでは行ってみよう。 It's gonna be alright、yeah, yeah. How can you tell? Yeah, yeah. I feel it in my heart. まずさつまいもは皮付きのまま端をね少し落として1センチ角くらいの角切りをイメージして、まあ、こういった小さいお芋でしたら4等分ぐらいにしてサイズ的にこんな感じですね。カットしていってください。はい、さつまいもがカットできましたらクッキングシートの上に広げます。そしてお塩をひとつまみパラパラっと振りかけまして、お芋に手ですり込みます。そうしたらこれをトースターで柔らかくなるまで焼いていきます。はい、トースターで15分焼きました。そしたらこれをフライパンに移します。火をつける前にメープルシロップをまぶします。メープルがしっかりと絡まったら弱火にかけていきます。根気よく加熱していきます。だんだんと水分が飛んできますので焦げないように時々返しながら加熱していきます。こんな感じでメープルシロップの水分が飛んで粉のようになってきます。全体にメープルの粉がまぶされましたら火から下ろします。熱いうちにクッキングシートの上に広げて、くっつかないように冷まします。お芋が冷えてカリカリになりましたら完成です。では早速試食してみたいと思います。表面にメープルの粉状になったものがコーティングしているみたいな感じです。いただきます。外がカリッカリで中はねしっとり柔らかいんですね。塩も入ってるのでめちゃめちゃ後引くんですよ。やばい、悪魔のおやつ。でもねこれ油も使ってないですし、メープルシロップもこの中ぶりのさつまいも1個に対して大さじ2杯なのでカロリー全然高くないんですよね。このメープルの量もこちらが大さじ2杯なんですけど、大さじ1杯だとこんな感じのちょっと白っぽい感じの仕上がりになりますし、3杯とか4杯とかたっぷり入れるとこうキャラメルコーティングされたみたいな感じでさらに甘さが増してくるんですね。でもいろいろ作ってみて大さじ2杯くらいがちょうど美味しい量かなと思って、今回のレシピでは大さじ2杯にしてあります。小さく切ってあるのでそれもねこうパクパクいけちゃう理由かなって思うんですけど、小さく切ることですごく時短で作れるおやつだと思います。めちゃめちゃ簡単に作れる後引くおやつです。よかったらぜひ作ってみてくださいね。じゃあねー。